This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. 奥の細道 by 松尾芭蕉 Chapter 1月日は白帯の価格にして、行き交う年もまた旅人なり。船の上に生涯を浮かべ、馬の口捕らえて老いを迎うる者は、日々旅にして旅を住みかとす。個人も多く旅にしせるあり。世もいずれの年よりか、偏運の風に誘われて漂泊の思いやまず、海浜にさすらえ、小僧の秋高尚の葉奥に雲の古巣を払いて、やや年も暮れ、春立てる霞の空に、白川の関越えんと、そぞろ神の者に尽きて心を狂わせ、道祖神の招きにあいて取るもの手につかず、桃引きの破れを綴り、傘のお付け替えて、三里に窮すうるより、松島の月まず心にかかりて、住める方は人に譲り、三風が別所に移るに。草の友、住み変わるよぞひなの家。表八区を、いよりの柱に駆け置く。弥生も末の七日。明けぼのの空朗朗として、月は有明にて光収まれるものから、富士の峰かすかに見えて、上野、谷中の花の梢、またいつかはと心細し。睦まじき限りは酔いより集いて、船に乗り手を送る。千住というところにて船を上がれば、前途三千里の思い胸にふさがりて、幻の巷に離別の涙を注ぐ。行く春や、鳥鳴き魚の目は涙。これを矢立ての初めとして、行く道なお進まず。人々は途中に立ち並びて、後ろ影の見うるまではと見送るなるべし。今年元禄二とせにや、大う長度の暗夜ただ仮初めに思い立ちて、御殿に白髪の恨みを重ぬといえども、耳に触れていまだ目に見ぬ境、もし生きて帰らばと定めなき頼みの末をかけ、その日ようよう草花という宿にたどり着きにけり、草骨の肩に書かれるもの、まず苦しむ。ただみすがらにといでたちはべるを、神子一恵は夜の防ぎ、浴衣、雨具、墨筆の類、あるはさりがたき花向けなどしたるは、さすがに打ち捨てがたくて、露子の煩いとなれるこそ割りなけれ。室の屋島にけいす。同業空がいわく、この神はこの花咲くやびめの神と申して、富士一体なり。うつむろに入りて焼きたもう誓いのみなかに、ほほでみのみこと生まれたまいしより、室の屋島と申す。また煙を読み習わしはべるもこの言われなり。はたこの城という魚を禁ず、縁起の旨世に伝うこともはべりし。みそか日光山のふもとに泊まる。主の言いけるよう我が名を仏御左衛門という。よろず正直を旨とするゆえに、人格は申しはべるまま、一夜の草の枕も打ち解けて休みたまえ。という。
いかなる仏の俗世人土に次元して、かかる草門の骨敷巡礼ごときの人を助けたもうにやと、主のなすことに、心をとどめてみるに、ただ無知無分別にして、正直偏固のものなり。豪気朴突の仁に近き類い、気品の性質、最も尊ぶべし。うずき一日、お山に敬拝す。その神、このお山を二良山と書きしよ、空海大師、会期の時、日光と改めたもう。潜在未来を悟りたもうにや、今この御光一点に輝きて、温濁八光に溢れ、市民安堵の住みか穏やかなり。なおはばかり多くて筆を差し置きぬ。あらとうと、青葉若葉の日の光。黒髪山は霞かかりて、雪いまだ白し。そり捨てて、黒髪山に衣替え。空。空は川石にして、宗五郎と言えり。芭蕉の下場に軒を並べて、夜が浸水の牢をたすく。この度松島、ギサ型の眺め共にせんことを喜び、かつは器量の難をいたわらんと、旅立つ暁髪をそりて、墨染めに様を変え、宗五を改めて、宗五とす。よって黒髪山のくあり、衣替えの虹、力ありて聞こゆ。二重余町山を登って滝あり、岩頭の頂より飛竜して、白石、仙岩の壁端に落ちたり。岩屈に身を潜め入りて、滝の裏より見れば、恨みの滝と申し伝えはべるなり。しばらくは、滝にこもるや下の始め。那須の黒羽というところに知る人あれば、これより野越にかかりてすぐ道を行かんとす。遥かに一村を見かけて行くに、雨降り、日くるる。農夫の家に一夜を借りて、あくればまた野中を行く。そこに野飼いの馬あり。草刈るおのこに嘆きよれば、やふといえどもさすがに情け知らぬにはあらず。いかがすべきや、されどもこの野は縦横に分かれて、ういういしき旅人の道踏みたがえん。怪しゅうはべれば、この馬のとどまるところにて、馬を返したまえ。とかしはべりぬ。小さき者二人、馬の後したいて走る。一人は小姫にて、名をかさねという。聞き慣れぬ名の優しかりければ、かさねとは、八重なでしこの名なるべし。空。やがて人里に至れば、あたいを蔵壺に結びつけて、馬を返しぬ。黒羽の寛大浄法寺何がしの方に訪る。思いがけぬ主の喜び、日夜語り続けて、その弟、東水など言うが、長席務め飛ぶらい、自らの家にも伴いて、親族の方にも免れ、日を降るままに、ひと日郊外に小用して、犬追う者の後を一見し、那須の篠原を分けて、玉物前の古墳を問う。
それより八幡宮に申ず。与一奥義の的を意し解き、別しては我が国の氏神小八幡。と誓いしも、この神社にてはべると聞けば、観音ことにしきりに覚えらる。くるれば東水宅に帰る。修験光明寺というあり、そこに招かれて行者堂を拝す。夏山に足田を拝む門出かな。東国雲岩寺の奥に仏頂和尚三居の跡あり、縦横の五尺に足らぬ草の井を結ぶも悔し雨なかりせば、と松の隅して岩に書きつけはべりといつぞや聞こえたもう。その後民と雲岩寺に杖を引けば、人々進んで共にいざない。若き人多く道のほど打ち騒ぎて、覚えずかのふもとに至る。山は奥ある景色にて、谷道はるかに松杉黒く苔しただりて、うずきの天今なお寒し。実景作るところ橋を渡って山門にいる。さてかの跡はいずくのほどにやと、後ろの山によじ登れば、石匠の昭安岩窟に結びかけたり、明禅寺の士官宝雲宝師の石室を見るがごとし、キツツキも伊予は破らず夏子立ち、と取り合いの一句を柱に残しはべりし。End of chapter 9. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. 奥の細道 by 松尾芭蕉 Chapter 10。これより摂政席に行く。寛大より馬にて送らる。この口づきのおの子、短尺得させよ、と請う。優しきことを望みはべるものかなと、脳横に馬引き向けよほととぎす。摂政席は出湯のいずる山陰にあり、石の毒気いまだ滅びず、蜂、蝶の類、マサゴの色の見えぬほど重なりしす。また、清水流るるの柳は、足野の里にありて、他の黒に残る。このところの群主古法何がしの、この柳、見せ場やな。と、折々に、のたまい聞こえたもうを、いずくのほどにやと思いしよ。今日この柳の陰にこそ立ち寄りはべりつれ。鯛一枚、植えて立ち去る柳かな。心もとなき日、数重なるままに、白川の席にかかりて、旅心、定まりぬ。いかで都へ、と頼り求めしも断りなり。中にもこの席は三冠の逸にして風騒の人心をとどむ。秋風を耳に残し、もみじを面影にして青葉の梢なお哀れなり。卯の花の白たえに茨の花の咲き添いて、雪にもこゆる心地ぞする。個人冠を正し、衣装を改めしことなど、清助の筆にもとどめ置かれしとぞ。卯の花をかざしに席の晴れ着かな。
空。とかくして越えゆくままに阿武隈川を渡る。左に会津根高く、右にいわき、相馬、三春の庄、日立、下野の地を栄いて山連なる。影沼というところを行くに、今日は空曇りて物影映らず。須賀川の駅に東急というものを訪ねて四五日とどめらる。まず白川の席いかに越えつるやと問う。長度の苦しみ信心疲れ、かつは風景に魂奪われ、階級に腹渡を立ちて、はかばかしゅう思い巡らさず。風流の、はじめや奥の田植え歌。無下に越えんもさすがに。と語れば、脇、第三と続けて三巻となしぬ。この宿の傍らに、大きなる栗の木陰を頼みて、よう厭うそうあり。土地拾う三山も書くやと静かに覚えられて、物に書きつけはべる。その言葉。栗という文字は西の木と書きて、西方浄土に頼りありと、行儀菩薩の一生、杖にも柱にも、この木を用いたもうとかや。人の世の見つけぬ花や、の木の栗。東急が宅をいでてごりばかり、日和田の宿を離れて浅香山あり、道より近し、この辺り沼多し、かつみかるころもやや近うなれば、いずれの草を花かつみとは言うぞと、人々に尋ねはべれども、さらに知る人なし。沼を尋ね、人に問い、かつみかつみ、と尋ねありきて、日は山の葉にかかりぬ。二本松より右に切れて、黒塚の岩屋一見し、福島に宿る。あくれば、忍ぶ文字釣りの石を訪ねて、忍ぶの里に行く。遥か山陰の小里に、石半ば土にうずもれてあり、里のわらべの来たりて教えける。昔はこの山の上にはべりしを、雪きの人の麦草を荒らしてこの石を試みはべるを憎みて、この谷に突き落とせば石の表下ざまに伏したり、というさもあるべきことにや。さなえとる、手元や昔、忍ぶ釣り。月の輪の私を越えて、瀬の上という宿にいず。佐藤昌司が旧跡は、左の山際、一里半ばかりにあり。飯塚の里、サバノと聞きて、尋ね尋ね行くに、丸山というに尋ね当たる。これ庄司が休館なり。ふもとに大手の跡など、人の押しうるに任せて涙を落とし、また、傍らの古寺に一家の石碑を残す。中にも二人の嫁が記し、まず哀れなり。女なれども、海外式なの、世に聞こえつるものかなと、たもとを濡らしぬ。だるいの石碑も陶器にあらず、寺に入りて茶をこえば、ここに義経の立ち、弁慶が老いをとどめて重物とす。老いも立ちも、さつきに飾れ、紙のぼり。さつき一日のことなり。
その夜、飯塚に泊まる。入れ湯あれば、湯に入りて、宿を狩るに、土座にむしろを敷きて、怪しき貧家なり。ともし火もなければ、いろりのほかげに寝所を設けて伏す。夜に入りて、雷、雨しきりに降りて、伏せる上より森。のみ、蚊にせせられて眠らず、持病さえ起こりて、消え入るばかりになん。短夜の空もようようあくれば、また旅立ちぬ。なお夜の名残、心進まず、馬借りて、氷の駅にいずる。遥かなる行く末を抱えて、かかる病、おぼつかなしといえど、気力変度の暗夜、写真無常の観念、道路に死難、これ天の命なりと、気力いささか取り直し、道縦横に踏んで、伊達の大木戸を越す。あぶみずり、白石の白を過ぎ、笠島の氷にいれば、当の中将実方の塚はいずくのほどならんと人に問えば、これよりはるか右に見ゆる山際の里を、美濃は、笠島といい、道祖神の社、肩身のすすき、今にあり、と教う。この頃のさみだれに、道糸あしく、身疲れはべれば、よそながら眺めやりてすぐるに、美濃は、笠島も、さみだれの折に触れたりと。笠島はいずこ、さつきの、ぬかり道。岩沼に宿る。竹熊の松にこそ、目さむる心地忘れ。根は土際より二木に分かれて、昔の姿、失わずと知らる。まず、動員奉仕思いいず。その神、六つの神にて下りし人、この木を切りて、名取川の橋食いにせられたることなどあればにや、松はこの度後もなし。とは読みたり。よよ、あるは切り、あるいは植え継ぎなどせしと聞くに、今はた、千歳の形整いて、めでたき松の景色に難はべりし。竹熊の、松見せ申せ、遅桜。と、巨箔というものの選別したりければ、桜より、松は二木を、三月越し。End of chapter 18. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. 奥の細道 by 松尾芭蕉Chapter 19名取川を渡って仙台にいる。あやめ吹くひなり。旅宿を求めて四五日逗留す。ここに画工嘉右衛門というものあり。いささか心あるものと聞きて知る人になる。この者、年頃定かならぬ名所を考え置きはべればとて、ひとひ案内す。宮城野の萩、茂りあいて、秋の景色思いやらるる。玉田、横野、つつじが丘は、汗び咲く頃なり。日陰も漏らぬ松の林に入りて、ここを木下と言うとぞ。昔もかく露深ければこそ、みさぶらいみかさ。とは読みたれ。薬師堂、天神の宮城など拝みて、その日は暮れぬ。
なお松島、塩釜のところどころ絵に描きて送る。かつ、紺の染めをつけたるわらじ、二足花向けす。さればこそ、風流の知れ者、ここに至りてその実を表す。あやめ草、足に結ばんわらじの尾。かのがとに任せてたどりゆけば、奥の細道の山際に、塗布のすげあり。今も年々、塗布のすがごもを整えて、国主に剣図と言えり。壺の石踏み、市川村多賀野城にあり。壺の石踏みは、高さ六尺よ、横三尺ばかりか。苔をうがちて文字かすかなり、しゆい国会の数理を記す。この城、仁紀元年、安土鎮守府、将軍大野の阿孫、東人の置くところなり。天平宝治六年、三義東海、東山節都市、同じく将軍、恵美の阿孫、浅狩修造、師走一日、とあり、聖武皇帝の御時にあたれり。昔読みおける歌枕、多く語り伝うといえども、山崩れ、川流れて、道改まり、石はうずもれて土に隠れ、木は置いて、若きに変われば、時移り、よ返じて、その後確かならぬことのみを、ここに至りて疑いなき潜在の形見、今眼前に個人の心をけみす。暗夜の一徳、存命の喜び、器量の老を忘れて、涙もおつるばかりなり。それより野田の玉川、沖の石を尋ぬ。末の松山は寺を作りて松正山という。松のあいあい、皆墓原にて、羽をかわし、枝を貫ぬるちぎりの末も、ついには核のごときと、悲しさも勝りて、塩釜の裏に入り合いの鐘を聞く。さみだれの空いささか晴れて、夕づくよかすかに、まがきま島もほど近し。天の小舟こぎつれて、魚わかつ声声に、綱で悲しも、と読みけん心も知られて、糸と哀れなり。その夜、めくら法師の琵琶を鳴らして、屋上瑠璃というものを語る、平家にもあらず、舞にもあらず。ひなびたる調子打ち上げて、枕地高かしましけれど、さすがに変度の威風忘れざる者から、首相に覚えらる。早朝、塩釜の明神に申ず。国主最高せられて、宮柱太しく、祭典きらびやかに、石の膝橋、求人に重なり、朝日、明けの玉垣を輝かす。かかる道の果て、人土の境まで、神霊新たに増しますこそ、我が国の風俗なれと、意図尊けれ。神前に古き宝刀あり、金の扉の表に、文治三年、和泉の三郎寄進、とあり。五百年来の面影、今目の前に浮かびて、そぞろに珍し。彼は遊戯中高のしなり。亀井今に至りて、慕わずということなし。まことに、人よく道を務め、義を守るべし。名もまた、これに従う。
と言えり、日すでに五に近し、船を借りて松島に渡る、その愛にり余り、お島の磯に着く。そもそも、こと不利にたれど、松島は扶桑第一の港風にして、およそ童貞、西港恥じず。東南より海を入れて、江の内三里、石膏の牛をたたう。島々の数を尽くして、そば立つ者は天を指さし、伏す者は波に腹ばう。あるは二重に重なり、三重に畳みて、左に分かれ右に連なる。追えるあり抱けるあり、自尊アイスがごとし。松の緑細やかに、潮潮風に吹きたわめて、屈曲おのずからためたるがごとし。その景色妖然として、美人のかんばせを装う。ちはやぶる神の昔、大山積みのなせる技にや、造花の天候、いずれの人か筆を振るい、言葉を尽くさん。お島が磯は、地続きて海にいでたる島なり、雲御前寺の別室の跡、座禅石などあり、はた、松の木陰に世を厭う人もまれまれ見えはべりて、落ち葉、松笠など、内煙たる草の居より、静かに住みなし、いかなる人とは知られずながら、まず懐かしく立ち寄るほどに、月海に移りて、昼の眺め、また改む。高尚に帰りて宿を求むれば、窓を開き、二階を作りて、風雲の中に旅寝するこそ、怪しきまで、絶えなる心地はせらるれ。松島や、鶴に身を枯れほととぎす。空。世は口を閉じて眠らんとして言い寝られず、旧案を分かるるとき、祖道松島の詩あり、原安敵、松が浦島の和歌を送らる。袋を解きて、今宵の友とす。かつ三風、直視がほっくあり。11日、随岩寺に申ず。当時32歳の昔、真壁の平四郎出家して日当、帰朝の後解散す。その後に、雲御前寺の徳下によりて、七道、いらか改まりて、紺碧荘厳、光を輝かし、仏土成就の大伽藍とはなれりける。かの見物聖の寺は、伊豆国屋と慕わる。12日、平泉と志し、姉葉の松、お台の橋など聞き伝えて、人跡まれに、地と数行の行き交う道、そことも分かず、ついに道踏みたがえて、石の巻という港にいず。黄金花咲く、と読みて建て祭りたる、金華山海礁に見渡し、数百の海船、入り江に集い、人か地を争いて、かまどの煙立ち続けたり、思いがけずかかるところにも来たれるかなと、宿からんとすれど、さらに宿かす人なし。洋々窓式小家に一夜を明かして、あくればまた、知らぬ道迷いゆく。袖の渡り、小淵の巻、間野の茅原など、よそめに見て、はるかなる包みをゆく。心細き長沼に沿うて、戸今というところに一宿して、平泉に至る。その間20里ほどと覚ゆ。三代の絵を一水のうちにして、大門の後は一里こなたにあり。秀平が後は伝屋になりて、金鶏山のみ形を残す。まず高立ちに登れば、北上川南部より流るる大河なり。
衣川は泉が城をめぐりて、高立ちの下にて大河に落ちる。安平らが旧跡は、衣ヶ関を隔てて、南部口を差し固め、蝦夷を防ぐと見えたり、さても義心すぐってこの城にこもり、光明一時の草むらとなる。国破れて山があり、城春にして草青見たり、と、傘打ちしきて、時の移るまで涙を落としはべりぬ。夏草や、つわものどもが夢のあと。うの花に、金房見うる白髪かな、空。かねて耳驚かしたる二度を会長す。共同は三章の像を残し、光堂は三代の羊を収め、三尊の仏を安置す。七宝散り失せて、玉のとぼそ風に破れ、黄金の柱創設に朽ちて、すでに大敗空虚の草むらとなるべきを、四面新たに囲みて、いらかを覆いて、風雨をしのぐ。しばらく潜在の形見とはなれり。さみだれを、振り残してや光堂。南部、道はるかに見やりて、岩での里に泊まる。おぐろ先、水のおじまを過ぎて、鳴子の湯より死と前の席にかかりて、出羽の国にこえんとす。この道、旅人まれなるところなれば、関森に怪しめられて、揚々として席をこす。大山を登って、日すでに暮れければ、邦人の家を見かけて宿りを求む。三日風雨荒れて、吉亡山中に逗留す。飲みしらみ、馬の死とする枕元。主の言う、これより出羽の国に、大山を隔てて、道定かならざれば、道しるべの人を頼みて、来るべきよしを申す。さらばと言いて、人を頼みはべれば、屈強の若者、反り脇差しを横たえ、樫の杖を携えて、我々が先に立ちてゆく。今日こそ必ず、危うき目にも会うべき日なれと、からき思いをなして後についてゆく。主の言うにたがわず、鉱山心身として、一丁声聞かず、この下闇茂り相手、夜行くがごとし。雲端に土降る心地して、篠の中踏み分け踏み分け、水を渡り岩につまずいて、肌に冷たき汗を流して、もがみの庄にいす。かのあないせしおのこの言うよう、この道必ず舞踊のことあり、つつがのを送り参らせて幸せしたり、と、喜びて別れぬ。後に聞きてさえ、胸とどろくのみなり。尾花沢にて、清風というものを尋ぬ。彼は止めるものなれども、志癒しからず。都にも折々通いて、さすがに旅の情けをも知りたれば、日頃とどめて、長度のいたわり、さまざまにもてなしはべる。涼しさを、我が宿にして眠るなり。はいでよ、かいやがしたの引きの声。眉吐きを面影にして紅の花。子飼いする人は古代の姿かな。空。End of chapter 27. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are
in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. 奥の細道 by 松尾芭蕉 Chapter 28山形領に龍石寺という山寺あり自覚大師の会期にしてことに聖観の地なり一見すべきよし人々の進むるによりて尾花沢より取って返しその間七里ばかりなり日いまだ暮れずふもとの坊に宿借り起きて山上の堂に登る岩に岩を重ねて山とし小白年降り土石置いて苔滑らかに岩礁の陰陰扉を閉じて物の音聞こえず岸をめぐり岩を吐いて仏閣を廃し家計弱膜として心住みゆくのみおぼゆ静かさや岩にしみいる蝉の声最上川のらんと大石田というところに日和を待つここに古き徘徊の種こぼれて忘れぬ花の昔をしたい露覚一斉の心を和らげこの道に探り足して信仰二道に踏み迷うといえども道しるべする人しなければと割りなき一巻残しぬこの度の風流ここに至れり最上川は道のくより入れて山形をみなかみとす御殿はやぶさなどいう恐ろしき難所あり板敷山の北を流れて果ては酒田の海にいる左右山を覆い茂みの中に船を下すこれに稲積みたる親稲舟というならし白糸の滝は青葉のひまひまに落ちて千人堂岸に望みて立つ水みなぎって船危うしさみだれを集めて林最上川6月3日羽黒山に登る津市佐吉というものを訪ねて別当台描く阿闍梨に越す南谷の別院に宿して連民の情け細やかに主せらる4日本坊において徘徊興行ありがたや雪を香らす南谷5日権現に申ず東山開闢能女大師はいずれの世の人ということを知らず縁起式に宇宙里山の神社とあり書写黒の字を里山となせるにや宇宙黒山を中略して羽黒山というにや出羽といえるは鳥の毛羽をこの国の貢ぎ物に立てまつると不時にはべるとやらん合算湯殿を合わせて三山とす当時武功東栄に属して天台士官の月明らかに縁頓ゆずうの祝詞の灯火掲げそいて僧帽胸を並べ修験行坊を励まし霊山霊地の原稿人尊びかつ恐る繁栄常しなえにしてめでたきお山と言いつべし8日合山に登る湯締め身に引きかけ宝冠に頭を包み合力というものに導かれて雲霧三鬼の中に氷雪を踏んで登ること8里さらに日月行動の
雲間にいるかと怪しまれ、息絶え身凍えて頂上に至れば日没して月現る。笹を敷き死のを枕として伏して明くるを待つ。日入れて雲きゆれば湯殿に下る。谷の傍らに火事小屋というあり、この国の火事冷水を選びてここに決裁して剣を打ち、ついに合算と名を切って世に称せらる。かの両線に剣をにらぐとかや、干渉幕屋の昔を慕う。道に官能の衆浅からぬこと知られたり、岩に腰掛けてしばし安らうほど、三尺ばかりなる桜のつぼみ、半ば開けるあり。降り積む雪の下にうずもれて、春を忘れぬ遅桜の花の心割りなし。炎天の梅花、ここに香るがごとし。行村僧正の歌の哀れも、ここに思い入れて、なお勝りて覚ゆ。総じて、この山中の御祭、行者の方式として、他言することを禁ず。よって筆をとどめて記さず。棒に帰れば、あじゃりの求めによりて、散々巡礼の九九、短冊に書く。涼しさや、ほの三日月の羽黒山。雲の峰、いくつ崩れて月の山。語られぬ、湯殿に濡らすたもとかな。湯殿さん、銭踏む道の涙かな。空。羽黒を立ちて、鶴岡の城下、長山氏重工という物の府の家に迎えられて、徘徊一巻あり、佐吉も共に送りぬ。川船に乗りて、酒田の港に下る。沿岸不玉というくすしの元を宿とす。厚み山や、福浦かけて夕涼み。熱き日を海に入れたり最上川。鉱山水陸の風光、数を尽くして、今木佐方に放寸をせむ。酒田の港より東北の方、山を越え、磯を伝い、伊佐合を踏みてその際十里。日陰やや傾く頃、潮風正郷を吹き上げ、雨朦朧として鳥海の山隠る。暗中に模索して、雨もまた来なり、とせば、雨後の静食、また頼もしきと、天の苫屋に膝を入れて、雨の晴るるを待つ。その明日、天よく晴れて、朝日華やかに差し譲るほどに、木佐方に船を浮かぶ。まず農院島に船を寄せて、三年遊居の後をとぶらい、向こうの岸に船を上がれば、花の上こぐ、豊まれし桜のお行き、西行法師の肩身を残す。皇将に見ささぎあり、神宮皇宮の御墓という、寺を看板樹寺という、このところに行合ありしこといまだ聞かず、いかなることにや。この寺の法上に座してすだれを巻けば、風景一眼のうちに尽きて、南に鳥海、天を支え、その影移りて絵にあり。西はむやむやの席、道を限り、東に包みを築きて、秋田に通う道はるかに、海北に構えて、波打ち入るところを潮越しという。江の縦横一里ばかり、面影松島に通いて、また異なり。
松島は笑うがごとく、久方は恨むがごとし、寂しさに悲しみを加えて、自生魂を悩ますに似たり。久方や、雨に生死が寝ぶの花。潮越しや、鶴剥ぎ濡れて海涼し。祭礼。久方や、料理何食う神祭り。空。天の矢や、戸板を敷きて夕涼み。定時。岩礁にミサゴの巣を見る。波越えぬ、ちぎりありてやミサゴの巣。空。酒田の名残日を重ねて、北陸道の雲に臨む。ヨーヨーの思い胸を痛まして、加賀の府まで130里と聞く。根津の咳をこゆれば、越後の地に歩みを改めて、越中の国一部里の咳に至る。この間9日、諸室の老に心を悩まし、病起こりてことを知るさず。文月や、6日も常の世には似ず。荒海や、佐渡に横たう天の川。今日は親知らず、子知らず、犬戻り、駒返しなどいう、北国一の南城を越えて、疲れはべれば、枕引き寄せて稲たるに、一間隔てて表の方に、若き女の声二人ばかりと聞こゆ。年老いたるおのこの声も混じりて、物語するを聞けば、越後の国新潟というところの遊女なりし。伊勢参宮するとて、この席までおのこの送りて、明日はふるさとに返す踏みしたためて、はかなきことづけなどしやるなり。白波のよするなぎさに身をほうらかし、天のこの世を浅ましゅう下りて、定めなきちぎり、日々の強引、いかにつたなしと、物言うを聞く聞く寝入りて、明日旅立つに、我々に向かいて、行方知らぬ旅路のうさ、あまりおぼつかのを悲しくはべれば、見え隠れにも恩跡をしたいはべらん。衣の上の恩情けに、大事の恵みを垂れて、血縁させたまえ。と涙を落とす。不憫のことにははべれども、我々はところどころにてとどまる方多し、ただ人の行くに任せて行くべし、神明の加護、必ず筒がなるべし、と言い捨てていでつつ、哀れさしばらく山ざりけらし。一つやに、遊女も寝たり、萩と月。空に語れば、書きとどめはべる。黒部四十八ヶ瀬とかや、数知らぬ川を渡りて、名護という裏にいず。タコの藤波は春ならずとも、初秋の哀れ問うべきものをと、人に尋ぬれば、これよりごり、磯伝いして向こうの山陰に入り、天の苫吹かすかなれば、足の人よの宿かすものあるまじ、と言い脅されて、加賀の国にいる。わせの蚊や、分け入る右は、ありそうみ。うの花山、栗から谷を越えて、金沢は7月中の5日なり。ここに大坂より通う商人、箇所というものあり、それが旅宿を共にす。一生というものは、この道に透ける名のほのぼの聞こえて、世に知る人もはべりしに、こぞの冬、創生したりとて、その兄、追善を催すに。
塚も動け、我が泣く声は秋の風。ある草庵にいざなわれて、秋涼し、手ごとに向けや売りなすび。途中銀、赤々と日は連れなくも秋の風。End of chapter 36. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. 奥の細道 by 松尾芭蕉。Chapter 37。小松というところにて、塩らしき、なや小松吹く、はぎすすき。このところ、ただの神社にもうず、実盛がかぶと、錦の切れあり、その髪、源氏に属せしとき、義朝公より、賜らせたもうとかや、下にも平侍のものにあらず、まびさしより吹き返しまで、菊唐草の彫り物、黄金を散りばめ、辰頭にクワガタ打ったり、実盛討ち死にの後、木曽の義仲頑丈に添えて、この社に込められはべるよし、樋口の次郎が使いせしことども、目の当たり縁起に見えたり。無残やな、兜の下のキリギリス。山中の出湯に行くほど、白根がだけ後にみなして歩む。左の山際に観音堂あり、火山の法王33所の巡礼遂げさせたまいてのち、大慈大悲の像を安置したまいて、なたと名付けたもうとなり、なち谷組の二次を分かちはべりしとぞ。奇跡さまざまに古書を植え並べて、かやぶきの衝動、岩の上に作りかけて、首相の土地なり。石山の石より白し秋の風。出湯に浴す、その子を有馬に継ぐという。山中や菊は倒らぬ湯の匂い。主とする者は、久米之助とて、未だ衝動なり。彼が父、徘徊を好み、楽の提出、若輩の昔、ここに来たりし頃、風雅に恥ずかしめられて、楽に帰りて、提督の門人となって世に知らる。光明の後、この一尊、判事の領を受けずという。今さら昔語りとはなりぬ。空は腹をやみて、伊勢の国長島というところにゆかりあれば、先立ちてゆくに。雪ゆきて、倒れ伏すとも萩の原、空。と、柿を着たり、行く者の悲しみ、残る者の恨み。石符の分かれて、雲に迷うがごとし、世もまた、今日よりや、かきつけけさん、傘のつゆ。大聖寺の城外、善聖寺という寺に泊まる。なお、加賀の地なり。空も前の夜、この寺に泊まりて、
夜もすがら、秋風聞くや裏の山と残す。一夜の隔て千里に同じ、我も秋風を聞きて狩猟に伏せば、あけぼのの空地高度胸越え住むままに、正晩なって直通りにいる。今日は越前の国へと心総率にしてどうかに下るを、若き僧ども髪すずりを抱え、膝端のもとまで追い来たる。折伏定中の柳散れば、庭はきて井出葉や寺に散る柳、取り合えぬ覚ましてわらじながら書きすつ。越前の境、吉崎の入り江を船に竿さして、塩越の松を訪ぬ。夜もすがら嵐に波を運ばせて、月を垂れたる塩越の松。西行。この一首にて数形尽きたり、もし一弁を加うる者は無用の指を立つるがごとし。丸岡天龍寺の長老、古き地並みあれば尋ぬ。また金沢の北氏というもの、仮初めに見送りてこのところまで下へ来る。ところどころの風景すぐさず思い続けて、折伏哀れなる作為など聞こゆ。今すでに別れに望みて、物書きて扇引き裂く名残かな。五十丁山に入りて永平寺を来す、道元禅寺の御寺なり。放棄千里を避けてかかる山陰に後を残したもうも、尊きゆえありとかや。福井は三里ばかりなれば、夕下したためていずるに、黄昏の道たどたどし。ここに東西という古き因子あり、いずれの年にか江戸に来たりて世を尋ぬ。はるかととせあまりなり、いかに追いさらぼいてあるにや、はた死にけるにやと人に尋ねはべれば、いまだ存命してそこそこと押しう。市中ひそかに引き入りて怪しの小家に、夕顔へちまの生えかかりて、毛糸母木木にとぼそう隠す。さてはこのうちにこそと角をたたけば、わびしげなる女の入れて、いずくより渡りたもう同心のごぼうにや、あるじはこのあたり何がしというものの方に行きぬ。もしようあらば尋ねたまえ、という。彼が妻なるべしと知らる。昔物語にこそかかる風情ははべれと、やがて尋ね相手、その家に二夜泊まりて、明月は敦賀の港にと旅立つ。東西も共に送らんと、裾をかしゅうからげて、道のしおりと浮かれ立つ。ようよう白根ヶ岳隠れて、雛ヶ岳現る。浅むずの橋を渡りて、玉江の足は穂にいでに蹴り。うぐいすの席を過ぎて、湯能峠を越ゆれば、日内ヶ城、カエル山に初狩りを聞きて、十四日の夕暮れ、敦賀の津に宿を求む。その夜、月ことに晴れたり、明日の夜もかくあるべきにや、といえば、腰地の習い、なお明夜の陰性はかりがたし、と、主に酒すすめられて、慶の明神に野賛す。十愛天皇の御病なり、斜塔かみさびて、松の木の間に
月の森入りたるお前の白さ霜をしけるがごとし。その髪遊行二世の商人対岸発起のことありて自ら草を刈り土石を担い泥底を乾かせて三景往来の煩いなし。これ今に絶えずの語りける神前に政子を担いたもう。これを遊行の砂持ちと申しはべる。と亭主の語りける。月清し遊行の持てる砂の上。15日、亭主の言葉にたがわず雨降る。明月や北国日和定めなき。16日、空晴れたれば増尾の子飼い拾わんと色の浜に船を発す。海礁七里あり天や何がしというもの割り子支えなど細やかにしたためさせ下辺雨に乗せて追い風時の間に吹きつきぬ。浜はわずかなる天の小家にてわびしきホッケ寺あり。ここに茶を飲み酒を温めて夕暮れの寂しさ寒に耐えたり。寂しさや須磨に勝ちたる浜の秋。波の間や湖外に混じる萩の塵。その日の荒まし東西に筆を取らせて寺に残す。路通もこの港までいで迎いて美濃の国へと伴う。駒に助けられて大垣の庄にいれば空も伊勢より来たり合い、越人も馬を飛ばせて、女工が家に入り集まる。前線士、慶光府士、その他、親しき人々、日夜とぶらいて、蘇生の者に会うがごとく、かつ喜び、かついたわる。旅の物うさもいまだやまざるに、長月6日になれば、伊勢の仙宮を拝まんと、また船に乗りて、はまぐりの二見に別れゆく秋ぞ。End of chapter 45. End of 奥の細道。